それではモーティブ社のベノムショックパールを投球します。それではモーティブ社のベノムショックパールを投球したコメントいたします。モーティブ社が発売する初代ベノムショックはミディアムコンディションにおいてのパフォーマンスと多彩性が非常に評価が高く人気のボールでした。今回はそのベノムショックのカバーストックをパールバージョンに変更することによりよりバックエンドでの動きを重視したスペックとなっております。ミディアムコンディションを攻略したい皆様はぜひこのベノムショックパールをお試しください。